ご視聴ありがとうございます。本文朗読の前に解説・小解説です。本文をより深く楽しんでいただくための学習教育プログラムです。今回のテーマは日本橋小田原町について。これは今回の読んでいるところから出てくる地名ですが、まあこういった場合、いつも悩むのが小田原町か小田原町か。どちらで読むかということでいつもまあ検索するんですけれども、この検索がなかなか出てこないことが多いですね。最近だとその検索の後に読み方とか読みとかって入れると、まあ、出てくるのが早いというのが分かったんですけれども、たくさんその漢字は出てくるんですが読み方が分からないことが多いんですね。振り仮名が振ってなくて確信が持てないことがあって、本当に時間がかかったりイライラしたりする時があるんですけれども、今回の日本橋は小田原町です。一方神奈川県には小田原町というのがありました。そしてまた愛知県名古屋には小田原町という、まあひらがなで小田原町と書いてあるんですが、多分読み方としては小田原町になるかと思うんですが、そのようにまあ他のところには町があったり町があったりするんですけれども、現在の小田原市というのはの小田原町とはまた別の自治体だという一つ複雑なことも入っております。そしてさらにまた愛知県名古屋市中区にあった小田原町、小田原町という地名は、これがなんと繁盛していた江戸の魚屋町にあやかってその通称であった小田原菓子、小田原町を取ったものであるという町名の由来の説があるそうです。ですからこれはこの日本橋の小田原町が元祖だったということですね、名古屋の場合には。そしてまた一方江戸の小田原町の方は、まあ、慶応年間江戸城を増築する際にその石垣の石ですね、その工事の石形棟梁を務めた宗州小田原の石区が当地を石上げ場として賜ったことから、その石区の小田原を取りまして、まあ、小田原町という、まあ、地名になったという説があるかと思うとですね、まあ、実際にそばに堀はありますが、大きな石を荷上げするほどの広さはなかったので、おそらく実際に荷上げしたのは鎌倉菓子か楓川の船入り運河ではないかという説もあり、そして小田原町には魚市場、いわゆる日本橋魚菓子が開かれて、石工たちは築地に移転して南小田原町とここが呼ばれるようになったという、そして日本橋北詰めの小田原町は本小田原町という名前になったという、さまざまな変遷があったようです。まあもう一つ、宗州小田原の魚商魚和金土がですね、幕府に乞うてこの地を開いたためという説もあるそうです。まあ石工にせよ魚商にせよ、もともとは宗州小田原由来ということのようです。まあ小田原は北条氏ゆかりの、まあ、難攻不落の城があったところ、まあ、秀吉に攻められる、で、そしてその後も江戸時代に入ってからも屈指の宿場町として商業文化の中心地であったようです。まあ、そのもともとの小田原はどうやら小ゆるぎという古い地名から、その読み違いで小田原になったという説もあるようなんですけれども、それはさておきまして、ともかく今回の江戸は小田原町ということで見進めていきたいと思います。このようにたった一つの地名からでも様々な、まあ、歴史や文化の流れがその背景にあることが、まあ、分かって、この歴史の世界がどんどん広がっていきますというようなことで、今回の小解説は締めたいと思います。それではこの後本文をどうぞ。野村古道作、銭形平次捕物控えより雇り娘、その第三回。第五章。あ、銭形の親分さん。娘を
折檻していたらしい半助は、慌てて素合わせに膝小僧を包みました。50を少し越したらしく、ひどい喘息で、秋から春へかけては、一足も外へ出られず、見る影もなく痩せている上、近頃は足の病気を起こしたそうで、全く気の毒な姿です。俺をどうして平次と知ったんだ？平次の問いは唐突でした。銭形の親分さんを知らない者は江戸中にありません。それに後ろから須崎の金六親分がついてくるんですから、大概見当はつきます。そうか。そんなことはどうでもいいが、かえそうに押しでは泣いてるじゃねえか。何が気に入らなくて折檻してるんだ？親分の前ですが、若い者のすることは気に入らないことばかりですよ。半助は、すね者らしい目を光らせました。おしでが、俺を呼んだのが気に入らねえと言うんだろう。とんでもない。銭形の親分さんが来てくだされば、深川中夜が明けたように明るくなります。ふざけちゃいけねえ。まったくですよ。私はお世辞なんか言いやしません。私の気に入らないのは、娘のおしでがいつまでも山城屋の若旦那を忘れかねて余計なことをするからでございます。すると山城屋の紋次郎が無実の罪で処刑になる方がよかったのか？とんでもない。無実の罪なものですか。合図をして落ち手をおびき出すのは山城屋の若旦那のほかにあるわけはありません。山城屋の若旦那が落ち手を殺すわけはねえじゃねえか。落ち世はしっかり者ですから、いつまでも若旦那の慰み者になっているはずはありません。嫁にしてくれとかなんとか、鉄目の強断を持ち込んだんでしょう。そんなこともあるだろうな。ところでおめえは、白く弱っているようだが、外へは出られねえのか？平次は妙なことを聞きます。青葉の時節になると持病の喘息も少しは良くなりますが、この春から総毒で足が立たなくなりました。柱につかまって家の中を歩くのが精一杯です。さすがに気丈者の半助も眉を垂れます。ところで落ち瀬が殺された晩のことを詳しく聞きてえが、押しでは何にも気がつかなかったのか？お隣の裏口で合図した人間とか、落ち瀬の出て行った様子とか。平次はお秀の方に話を向けました。いや、何も。この子はあの晩小田原町のおばのところへ手伝いに行って泊まってしまいましたよ。何も知っているわけはありません。私は戸を閉めて早寝をしてしまったし。小田原町のおばというのは？相模屋という豆腐屋ですよ。平次が目くばせするまでもなく、ガラッパチの八五郎は横っ飛びに小田原町へ飛んで行きました。この家の裏はすぐ川なのかい？ええ、要求の客は少なくなるばかりですから、釣り船屋でも始めようかと思いましたが、足腰が効かなくなっちゃそれもいけません。欄干にもたれて覗くと、形ばかりの釣り船が一艘、激しおに揺られて丘って寄りの柱につながれております。平次と金六はそこから黒江町の山城屋まで伸ばしました。間口六軒、二戸前の土蔵を後ろに背負った界隈一番の呉服屋で、世間体をはばかって裏からそっと訪れた平次と金六は、丁寧に奥の座敷に通され、何か腫れ物に触るような扱いです。親分さん方、とんだお手数をかけます。父親の門兵衛は60前後、資料も分別も申し分がない認定ですが、せがれの不心得から御用聞きにたびたびやって来られるのだけは、我慢のならぬ屈辱を感ずる様子です。若旦那に会いてえが。ただいま呼んでまいります。門兵衛が何やら小僧にささやくと、縄を解かれた紋次郎は小僧と入れ違いに入ってきて、父親の後ろに小さく座りました。24、5、典型的な若旦那で、なで型の色白、肉の薄い
気の弱そうな、虫も殺せそうもない男です。とんだ災難だったね。これにこれで山なんかに入り浸らねえ方がいいぜ俺もこんな意見がましいことを言うようになったかな。平次はそう言って面白そうに笑うのです。文次郎は女の子のように深々と襟へ顎をうずめました。おめえさんはおしでとおちせとどっちが好きだったんだ。変なことを平次は聞きます。文次郎は答えかねている様子です。おちせと夫婦約束でもしたんだろう。どうしてもそうしなきゃならなかったんです。気の弱そうな文次郎、こういうのさえ精一杯の努力です。そんなこったろうな。おしでの方に未練があるが、おちせにからかったのがただって、おちせの母親が手を引かせねえように仕向けたんだろう。文次郎はうなずきました。おひでのろうたけた美しさとおちせ親子のやり手らしい様子を比べて、平次はもうこれだけの判断をしていたのです。話が込み入ってくると、平次は父親の門兵衛に遠慮してもらって、文次郎の口から根こそぎ遠慮のない事情を話してもらいました。それによると、文次郎とおひでは2年も前から許し合う心持ちになっていたのを、隣のおくみおちせ親子が口をしがって、文次郎が浮気心でたった一度おちせにからかったのを父に取り、逃げ腰になると父親に言いつけてやると言ったような甘口な脅かしでつないで、とうとうおちせとの間を裂くことのできないものにしてしまったのです。文次郎は柄にも年にも似た大のローマン主義者で、おひでと会う時からいろいろ合図を決め、相手がおちせに変わっても毎日会う者に手紙を書いたり、妨げる者もないのに合図で呼び出したり、夢のような遊戯に溺れる癖がありました。でもあの晩のは私ではございません。私は明るいうちに風呂へ行ってきて、それからずっと店にいたことは、店の者もお客様も町内の方もよくご存知です。あとはみんなと一緒に寝てしまいましたが、夜中に抜け出さなかったことも店中の者がよく知っております。そういう言葉に嘘があろうとも思われません。これ以上調べることもないので、二人は物足りない心持ちで外へ出ると。ああ、親分ここでしたわ。ガラッパチの八五郎が息せき切って帰ってきました。どうした、八？小田原町の豆腐屋は半助の言った通りですよ。あの昼法事の注文を二つ引き受けて、姪のおしでまで手伝ってもらったが、夜明かしをする忙しさでおしでは一足も出なかったとこう言うんで。なるほどな。平次はすっかり考え込んでしまいました。銭がたなに、こいつはどういうことになるんだ。金六は悲鳴を上げます。文次郎もおひでも下死人でなく、おくみ親子を恨んでいる半助が、あの通り外へも出られない容体では、おちせ殺しは全く見当もつかなくなるでしょう。おちせは間違いもなく人手にかかって死んだ。合図に誘われて行って、月明かりの中で何かを見たに違えねえ。近所の衆が何も聞かなかったところを見ると、不意に抱きついて刺されたのじゃなくて、おちせの方で見知り越しの人間を助け起こそうとしたに違えねえ。ところが相手はおちせを殺す気で待っていたんだ。いきなり抱きつくようにして後ろから刺したんだろう。すると一番怪しいのはやはり半助だ。娘のおしでが文次郎に捨てられて泣いている。おちせの母親おくみが商売上手で、半助の矢場はみるみるさぶれてゆく。ついおちせを殺す気になりはしねえかな。自分はどうせ足腰も立たねえ上、この先長く生きそうもねえ体だ。おちせさえ亡くなりゃ文次郎の気が変わって、末永くおしでの世話を見てやる気になるかもしれず、おくみの矢場の繁盛もこれっきりになる。平次の想像は思わぬ方に飛躍してゆきます。あの足で隣の裏口へ行って小石で羽目を叩くくらいのことはできるだろう。
三十三間堂の裏へは船というものがある。自分の家の裏から釣り船に乗って潮見橋の下をくぐればすぐ三十三間堂だ。半助は貝が自慢だろう。釣り船屋を始めてと言ってたくらいだ。三十三間堂へ這い上がって打ちのめされたように倒れているのを顔見知りのお千世が見つけて抱き起こした。そこを、それだ。金六は飛び上がりました。こう言われるともう疑う余地もないような気がするのです。待ってくれ金六兄、急いで縛ってまた文次郎の二の目をやっちゃ恥の上塗りだ。平次は辛くも流行る金六を止めました。